ーセナルさん、ガチでプレミア優勝できそうな件？昨シーズンの優勝争いで経験を積んだ結果、後半戦にピークを持ってくることに成功した模様。ダメです。アンリの助言通り、エンバペ来たれば黄金時代再到来あるでこれ。冨安抜きじゃ無理でしょ。得点はリーグ2位、失点はリーグ1位、強すぎてシェイシェイ。リバポとかいうお笑いチームは序盤戦にピークを持ってきて失速し始めてる模様。トロサールとかいう万能フォワード。無努力回避できたおかげやな。ジョルおじにハバーツもくれるしチェルシーさんのおかげや。なお、冨安さんに試合連続ベンチ外。冨安不在が全く戦力に関係ないのくさ。アーセナル君は3月くらいからどうせ落ちぶれる。CL との過密日程こなせなくて選出ぶれると思うわ。強すぎるだろアーセナル。なんか可愛くねえわ。